浦和レッズの岩崎克也です。今日はボールを使ってできるトレーニングを2つ紹介したいと思います。まずはじめに、お尻のトレーニングをやっていこうと思います。まずは、うつ伏せに寝ます。そしてボールを足に挟みます。このボールを天井に近づけるようなイメージでやってください。上半身の説明をします。おへそは、地面につけたままでお願いします。そして手は顔の横で、目線は、少し斜め前を見るような形でお願いします。では少しやってみます。このような感じです。やってる最中に、しっかりお尻に力が入っているかどうかを確認しながらやってみてください。これを15回を3セットゆっくりでいいので、頑張ってみてください。2つ目の、ボールを使ったトレーニングを紹介したいと思います。次は、腹筋を鍛えるトレーニングです。まず膝の間にボールを挟んでください。手は、こういった形で置くようにしてください。そして、この足を、左右に倒します。ではやってみます。この時も、腹筋に、力が入っているかどうかを、確かめるようにやるようにしてください。はい。これも、15回を3セットできるように頑張ってください。以上になります。